はい、行きます。続き、ようやく先進めるっていう感じですね。はい、行きます。まずはザビシ、ザビシから地下、地下道を通ってなんか行くみたいな感じでハマンが言ってたんで、ちょっと待ってね、相談しようか。ミネバ女王とハマンか。強引な外交であまり評判が良くなかったんだが、こうなってみるとかわいそうなものだな。秘密のルートってのはザビシの自然公園にあるんだろう。行こうぜ。はい、というわけで行きたいと思います。強引な外交、なんかパワープレイ使ってたんですかね。ちょっと分かりませんけども、行きましょう。今はちょっとね、なんていうか、ミネバがどうとかハマンがどうとかちょっと言ってる場合じゃないんでね、さっさと先進みたいんで行きましょう。自然公園こっちか。前に一回来たよね。一番奥ここだな。はい、来た。なんか用かね。ハマンさんから聞いた、地下通路に案内してくれないか。ついてきなせ。意外と簡単だね。なんかねえ、許可証みたいなのもなくても通してくれるみたいな。ここが入り口だよ。どんなわけがあるのか知らんが、この時期にアクシズに行くのは自殺するようなもんだよ。分かってるさ。けど仲間の命がかかってるんだ。ここで行かなきゃ男じゃない。分かった、もう止めんよ。はい、じゃあ行ってくるね。早速道分かれてるな。ネプチューン M、 マラサイ、マラサイ。まあ、基本的に敵は強いんでしょうね。どうだ。いや、落とせないね。オッケー。まあまあまあ、でも戦えるっちゃ戦えるか。いやいや、でも火だめ大きいな。相変わらず火だめが大きい。992いいね。 RX の火力いいですね。やっぱドーピングアイテムとかどうですかね。皆さんどう使います？短所を補うか長所を伸ばすか的な感じで、まあちょっと悩むんですけど、僕はどっちかというと長所を伸ばしていくかなって感じしますよね。ロープレはね、キャラクターでそれぞれ、おっと、バリアか。それぞれなんか役割っていうのがあるんで、長所を伸ばす育成の方がいいのかなっていう気はしますよね。これはどうなんだ。ビーム系は効くのかな。ちょっとノーマルショット、バルカン、ノーマルショット、レーザー、ブルーレーザー、あー、オッケーオッケー。実弾は効くって感じかな。どうなんすかね。ビーム系効くかな。あ、聞くわ。オッケーオッケー。よし。オッケー。いいね。上。宝箱が見えている。いやー、もう入り組んでますよね。これまた時間かかるかな、宝箱周りに。あー、そうだった、間違えた。一旦無駄になってるね、これね。電気クワじゃ効かないのかな、ちょっと分からんけど。バルカンどうなんすかね。あー、スカスカ。バルカンも効くっちゃ効くんだろうね。実弾系だから。777、オッケー。セブンだけにね。どうしよう。ラインビーム。チョップ。
聞くかな。ファンネル、あんまり TP 使いたくないですよね。ハンドビームちょっとやっぱ効かないか。ファンネル、なんかイマイチなんすよね。もうあの、なんで言うの、ニューガンダムのファンネルっつったらさ、もう強いよね絶対。なんかもう最強みたいな、ある意味もうそのアムロの能力も含めてね、もう最強っていうこうイメージがあるんだけど、なんか違うな。まあまあまあいいでしょう。まあ所詮キャラゲーだからねこれね。オッケーオッケー。ズサ3、ちょっとリライブ打ちたいけど、ここ倒しきるか。うわーやばい、ちょっとミスったかな采配。オッケー、そして上の方オッケー。命のエキス、命のエキスどうだったっけ、 HP アップだったっけか。命のエキス最大20、いやこれもう全部さ高太郎に振ろう。あのつい何分か前に、あの長所を伸ばす育成がいいですって僕言ってたけど、はい、あのそれ以前にあのやっぱ好きなキャラに全振りするっていうのが、はい、いいかなと思います。もういきなり数分前に言ったこと撤回だよねこれね。リライブいきます。ちょっと待って、必殺、ああ溜まってるのは電キック。ちょっとアムロは TP 溜めたい。おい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 、マジかよ。ちょっと待って、太郎早く、あ太郎じゃねえや、セブン早く動いてくれ。 OK OK、 よしよし、なんとか首の皮つながりました。 OK、 よし、さてさて、こっち、いや奥深いっすねこれね。来たなブラックキング、今度は騙されんぞ。もう一回リラビ行こうか。まず3人でここ一体倒してくれって感じかな。よし、おナイスクリティカル、いいですね。あオッケーオッケー、倒したって聞かないと。いやーこれなんかさ強制的に TP 使わせるのなんか嫌っすねこれね。ラインビーム、ここはいやーここちょっともう防御だな、いやーここも防御だな。ブルーレーザー、よし魔漢交差砲、はい、オッケー。いやまあまあいいんですけどね、いいんですけど TP ちょっと大事にいきたいからな。ニューガンダムレベルアップなんか覚えねえかな。ミサイル、オッケー、シンプルだね。ミサイルって。キム・ジョンウンみたいな。ガンダリウム。ガンダリウム。ガンダリウム合金みたいな。防御力プラス8。はい。これも、コウタロウに振ります。はい。また来たよ、もう。また来た。あーごめんなさい、ズダダダダ開いてますね、ズダダダダ開いてます。はい、シューティングビーム、はい、必ずね1回はねズダダダダ来ますからね。本日のズダダダダです。 OK、 よし OK、 いいね。さあどんどん行こうか。まあ毎回恒例になってきましたね、本日のズダダダダーみたいな。あとネプチューン M マラサイ、まあこいつらはいいか、こい
通常攻撃だけできます。こいつらは2体だしね、どうせ2ターンはかかるでしょう。 OK、 いいね。いやー、どうなんすかね、アポロン層とどうなんだろう、戦うことになるのかな。いやでもラスボスがアポロンだっていう風に考えればちょっとまだ早いんじゃないかなっていう気もしないでもないよね。これだって今パワーアップイベント終わってさ、合流して一発目のイベントだから、どうなんすかね、まだようやくこれから後半戦始まった的な感じだと思うんですよね。うん、それともアポロン相当の他に真の黒幕みたいないるのかな。まあそういう可能性もあるよね。所詮はただのかませ犬に過ぎないみたいなアポロン相当がね、そういう可能性もあるよね。まあいずれにせよそういう、なんていうんだろう、展開含めてちょっとやっぱ楽しみではあるんだよね。よし、879323、オッケー、いいね、いい火力だね。いや RX さ、なんかもう一つ何かこうボス戦に向けてなんかこうスカッと強い技を覚えればかなり頼りになるよね。これなんか覚えてくんねえかな。キングザウルス3世。まあ2体だから、通常攻撃できますか？オッケーオッケー。ナイスー。ナイステクニカル、あ？今クリティカルって出ませんでした？それでもこれだけしかダメージ出ないの？出てない？クリティカルって出てないか？いや、今クリティカルって見えたんすよね。ちょっと A ボタン連打してるんで、あ、やっぱそうだよね。こいつクソ硬いのかな。いやそうでもない、いやまあ硬いは硬いのか、全然ダメージ入らなかったけど、よいしょ。まあ何ですか、そのダメージ入らない系の敵もやっぱちょっと厄介ですよね。あー、また来たわ。まあいいや、どうせ2ターンかかるもんだと思えばまあいいですわ。ウルトラマン系の攻撃は全然入らないんだよね。なんで、なんでなんでしょう。いやまあまあ全体的に他の敵と比べてもまあダメージは入らない方だと思うけど、それでもなんか硬いっすね、こいつ。根性のもと。根性アップか。根性プラス5。あ、もう全部小太郎に振ろう。星キャラに。YouTube でね、1話2話ってなんか放送されてましたね。ブラックの。はい。ブラックの1話2話。RX も多分探せばあると思うけど。いやー、続き見たいっすね。僕の住んでる地域の、レンタルビデオ屋さんに行ってもね、ないんだよね。ブラックとブラック RX。新しめの、ね、平成ライダーとかはさ、すごくこう並んでるんですけど、昭和ライダーがなかなかないんすよね。ちょっとリライブと、ツタヤとか行けばあんのかな、どうなんすかね。 OK、 回復。 OK、 さあさあさあ、しっかり殴って、 OK。 お、セブンレベルアップ、ウルトラスパイラルビーム、いいね。どうスパイラル、どうねじれるの。ちょっと使ってみたいな。強いのかな、使ってみるか。あ、でもギロチンの方がやっぱ消費が激しいな。
テンキック。めんどくせえからな、バルカン。いや、まだちょっと残しとこうか。食らうね。いや。いや、なんか電キック食らうな。なんか食らっちゃうな。あ、違う。こいつ攻撃跳ね返してくんのか。そういうことか。ちょっとわからんけど、スパイラルビームなかなか強かったね。おジェリードいた。やっぱり貴様らがどうやってこの地下通路を嗅ぎつけた。ジェリード、ティタンズがどうしてここに。ふう、そろそろ教えてもいい頃だろうな。よく聞け、もうすぐエウゴ共和国でクーデターが発生する。我がティタンズが政権を握るのだ。なんだって、ティタンズがどうしてますか。ふふ、そういうことだ。ティタンズはネオアクシズと手を組んだのさ。今頃エウゴは大混乱に陥っているだろうな。急いで戻った方が良くないのか。ゼウスの本部はダカールにあるんだろう。もっとももう手遅れだろうがな。はははは、はもう何でもありだな、こいつ。戻る決心がつかないならつけさせてやるよ、こうやってな。うわあ、これく急いでダカールに戻ろう。おっと、そう簡単にはいかないぜ。はい、戦うのかな。俺が相手だ。コールバウンドトーク。ほんと嫌なやつだよね、こいつね。でもなんつうんだろうね、原作ではこのジェリドってまあ嫌なやつは嫌なやつなんだけど、こいつもまたなかなかいいキャラなんですよね。まあいいや。RX パンチ、ミサイルいきます。ちょっと飛ばしていこう。うわー、食らったな。2回攻撃かよ、しかも。あ、これ全体攻撃っぽいね。うーし。いや、もうバウンドドッグに比べりゃニューガンダムの方がはるかに性能いいでしょうよ、これ。もう年代が違うからね。スパイラルビーム、ギロチン一発入れとくか。ギロチン、もう一回 RX パンチ、ノーマルショット、リライブ光線。2回行動来るからな。あー、一点集中やめてくれー。えい、ノーマルショット来た。ギロチン、いいね、強いね。よし、もう一回行こう。ギロチン強いから。 RX パンチ、ノーマルショット、もう一回リライブ行こう。こいつ2回攻撃してくるからさ。わあ、まだ1点集中だ。どれつか。さあ、ギロチン、ギロチンお願いします、お願いします。いいね。あー、めくなっちゃった。これまあ消費激しいからな、まあ、しょうがない。あと、もう殴るしかできないわ。リライなしでもいい。いやー、でもなー、2回攻撃してくるからね。攻撃ばらけてくれりゃいいんだけど。あー、ばらけてくれた。オッケーオッケー、よし。いやー、なかなか強いな。いや、やっぱあのボス戦はギロチンがやっぱりいいかもね。ボス戦は、ノーマルショット。基本的にじゃあ、あ、でもタローカッターも行きたいな。タローカッターいくか。基本的にそのタローに回復させてギロチンボス戦で使うってのもありだけども、よいしょ。はい、リライブ OK。さあ、そろそろ決めてくれ。太郎勝った。いまいち、いまいち。リライブ光線打てなくなった。パンチ、いやー、違う。ノーマルショット、やばい。太郎もちょっとリライバース1回しか打てないな。さあ、そろそろ決めてくれ、頼む。攻撃が散ってくれた。えい、
まだか。いやー厳しいな。なかなかに厳しいですね。ノーマルショット、まあ一発打てるけども打っといた方が良さそうだな。2回来んなよ。同じとこ来んなよ。同じとこ来たー。くっそー。あともう実質火力 RX しかいなくなっちゃったよね。あーギャンブルに負けたわ。2回同じとこ来るとは。まだリライブ打てるようになった。あーもう TP がない。いやー困ったなこれ。あーコンキチってくれたわ。あのああよかった倒した。あの戦闘不能から復帰するやつ、あの回復アイテム、あれも買っといた方がいいのかな。いや、 やりやがったな。このままでは済まさんぞ。行っちゃった。ハロだ。緊急事態です。突然ティターンズがクーデターを起こしました。クソ、さっきのジェリドのセリフは本当だったんだな。そっちは無事か。急いでそっちに戻る。それは不可能です。ティタンズは英語共和国に通じる全てのルートを封鎖しています。ただ私はネットワークを通じて避難できますが。エマさんが。それじゃあどうすりゃいいんだ。データ不足で解析不能です。あなた方の判断にお任せします。丸投げだこれ。丸投げ、ハロ丸投げ。ち、肝心な時にはいつも頃だ。役に立たないコンピューターだ。仕方ない、僕たちで何とかしよう。はい、ちょっと先は進めない。とりあえずじゃああれだね、ダカールに戻る。今度三段をちょっと、いやー大変だぞこれ。どうするかね。相談。ティターンズがクーデターを一体どうしたんだ。とにかく何とかして英語国内に、潜入しなければ。何か方法はないものか。ここでシャーとかちょっとなんかねえ、ちょっと低下してくれりゃいいんだろうけどね。はい、というわけでじゃあとりあえず今回ここで終わります。はい、ご視聴ありがとうございました。